ノリでやってしまいましたが、これはどういうことなのでしょうか。乱世に生きる武将や姫にも休息は必要です。戦は男たちに任せ、女子は夏休みを取ってこの横浜の海にやってきたというわけです。はあ、綺麗な砂浜なのじゃ。キラッキラのサラッサラでワックワクなのじゃ。横浜って言えばパシフィコ横浜が有名ですけど、砂浜もあったんですね。ちょっと夢ぶち壊して申し訳ないっすけど、これ人工の砂浜っす。けれど美しさに偽りはありませんね。信行様にも見せてあげたかったな。信州育ちで海はあまり見たことがないはずだから。なら誘ってあげればよかったじゃん。信行様も命に誘ってほしかったはずだよ。例えばこんな感じ。二人で海へ。稲は大胆だな。だがそういう稲も嫌いじゃない。なんちて。いや、信行様はそんなこと言いません。稲ちん照れてる。かわいい。もうからかわないでください。あらあら、そういうあなたこそ雪村を誘いたくて仕方なかったのではなくて。聞く、何を言っておられるんですか。しがない忍びごときが雪村様のお手を煩わせるなんて滅相もない子って。やだな。もう、例えばそう。こんな感じかしら。そなたに伝えたいことがある。だから今宵ばかりは二人きりで。にゃー、かっこいいってバカ言わないでください。雪村様がそんな私となんて。ほむ、みんな何を盛り上がっておるのじゃ。それより早う水着に着替えるのじゃ。海はすぐそこぞ。はあ、直虎の水着、すごく大胆な水着なのじゃ。ボンキュッ。人が悲しくなるだけなので、あまり見ないでください。勇気あり余りすぎっしょ。その水着どうしたよ。みんなで海に行くって言ったら、おじいちゃんがこの水着を持ってけって。井伊家当主に代々伝わる伝説の水着らしいんです。当主代々って、それ女物でしょうが。あ、リナチン、それいつの時代の水着。体はおろか、両手両足ほとんど隠れたしましま水着。え、おかしいですか。これでもだいぶ時代を先取りしてみたつもりだったのですが。そりゃ戦国の時代からすれば300年ほどね。あと100年欲しかったっすわ。はあ、あや様、ナイスバデーなのじゃ。大人の色気ムンムンなのじゃ。ありがとう、可愛らしいお嬢さん。ああ、こっちは年を考えて欲しかったっす。何か言いましたか。ビーチバレーを取り違えたような格好をしたうろたえ者。死にたいのですか。デッド、それともアライブ。お腹が冷えてしまったので、すまきにしてほしいと。いや、ちゃいますって。白砂のようにきめ細やかでツヤツヤなお肌で羨ましいなって言ったんすよ。今日は楽しい夏休み、こたびだけは水に流して差し上げましょう。
危うくすまきにされて東京湾に沈められるところだったにゃ。あなたのその水着、かわいい。そうかな。これは今日のために仕立ててもらった、わらは一番のお気に入りなのじゃ。うらやましいな。私にはきっと似合わないから。そんなことないのじゃ。おなごはみんなおなごなのじゃ。そうですね。おなごはの、おしゃれをすればみんな可愛くなれるのじゃ。純白のレースにフリッフリのフリルを着て街をカッポカッポするのじゃ。でも私なんかがおしゃれしても笑われるのがオチです。おなごがおしゃれするのにためらいなど不要なのじゃ。ソチが勇気を持っておしゃれすればあの堅物の婿どももきっと喜ぼうぞ。可愛いおなごが嫌いな女子はおらぬのじゃ。勇気を持って。わかりました。私頑張ってみます。ハム、その息なのじゃ。おーおー、いつまでやってんで。そろそろ海入ろうぜ。あ、忘れてました。せっかく海に来たのですから泳がないともったいないですね。わらわも行くのじゃ。みんなで海まで競争なのじゃ。わお。あれ、あや様は泳がないんですか。水は苦手なのです。あまりいい思い出がありませんので。あれはまだ私があなたと同じような青春真っ盛りの時。すみません、すみません。地雷踏み抜いてすみません。海で頭を冷やしてきます。私は浜に残ります。綾様一人に荷物番をさせるわけにはいきませんから。冷たくて気持ちいいのじゃ。でしょでしょ。それ忍法水遁の術。すごいです。まるで忍者みたいです。いや、私一応忍者なんだけど。行かなくてよいのですか。同じ年頃の子たちと戯れている方が楽しいでしょう。いいえ、そんなことありません。私、綾様を尊敬しておりますので。私を持ち上げても何も出ませんよ。ごめんなさい、そういう意味ではないのです。ただ綾様の雰囲気に憧れていて。雰囲気。はい。何と言ったら正しく伝わるのか分かりませんけれど、綾様には不思議な力があるように感じます。そんなこと言われたのは初めてです。みんな私を見れば年寄り扱いをして。あ、それは綾様が親しみやすいからだと思います。何でも許してくれるような、そんな母性のようなものを感じるのです。それでつい甘えてしまって。だから悪く思わないでください。みんな綾様を慕っているのです。ありがとう。優しいのですね。信行があなたに惹かれる理由もわかります。そんなことありません。いつもすれ違いばかりで。自信を持ちなさい。あなたは私が知る誰よりもつつましく奥ゆかしい女性です。大和なでしことはあなたのような人を言うのでしょう。綾様。イナチー、イナチも泳ごうよ。さ、あなたも行ってらっしゃい。すみません。それでは、綾様もよろしければ後から来てください。若いというのはいいことですね。恐れず
何にでも飛び込むことができて、私も逃げてはいられないのかもしれません。もうどれぐらい経つでしょうか、あなたが船遊びで亡くなられて以来水を避けてきました。水辺にいるとあなたのことを思い出してしまうから。けれどこれはただの育児なしですね。綾様、綾様も来るのじゃ。みんなで一緒に遊ぶのじゃ。そうそう、溺れても私が絶対助けますんで。勇気を持ってですか。今行きますよ。だからあまりせかさないでくださいね。